皆さんおはようございます。本日私からは来年度の予算編成についてご報告をさせていただきます。編成作業も最終段階を迎えておりまして、来週からは私の査定を予定しています。これまでも申し上げておりますけれども、来年度の当初予算はですね、山口維新プランに基づく3つの維新への挑戦に本格的に取り組むため、本県が持つ強みや潜在力を生かして産業競争力の強化ですとか、雇用の創出拡大、人や物の交流拡大、生活の利便性や豊かさの向上など、本県だからこそできる施策に挑戦をしていく考えです。またこれまでの取り組みの成果の上に立って、課題を掘り下げて新たな視点や手法を積極的に取り入れるなど、取り組みの仕方自体を変えていくことも意識して、より効果的な施策の構築に取り組んでいきたいと考えています。一方で県政の推進の土台となる揺るぎない行財政基盤の確立に向けて、現在進めている行財政構造改革を着実に推進していく必要があることから、査定にあたっては県予算の編成に大きな影響を与えます国の地方財政対策等について財政当局から報告を受けて、その内容も踏まえながら私の目でしっかりと精査検証してまいります。私としては活力みなぎる山口県の実現に向けまして、その取り組みを加速させるため、県民の皆さんがその成果を実感できるような実効性の高い目に見える成果につながる事業を構築をしていきたいと考えています。私からは以上です。質問をどうぞ。中国新聞です、はい、ちょっと県民の質問なんですが、岩国基地問題について、はい、国が先島、年度内にも突然引き渡しに行くことが知られていますけど、実際に状況を知事に受け止めます。はい、ですね、馬毛島の関係、そうですね、報道をされておるところでありますけれども、菅官房長官の方からですね、これまで交渉を重ねてきて、このほど現時点までに合意した内容を確認する文書を取り交わしたと、未だ正式な売買契約に至っておらず、引き続き土地所有者と交渉を行っていく、具体的な内容についてのコメントをすることは控えたいと、そのように述べられたというふうに、承知をしております。県としてはですね、この岩国基地におきまして、NLP 等ですね、激しい騒音をもたらす、騒音被害をもたらします離着陸訓練、この実施は認められないということをですね、基本的な姿勢として、これまでも堅持をしてきたところであります。地元の市長ともですね、連携をして、この岩国基地をですね、FCLP の予備施設に指定しないことなどもですね、強く求めてきたところであります。恒久的なですね、この訓練施設の早期の確保についてはですね、この岩国で FCLP が実施されるんじゃないかというですね、そういった住民の皆さんの不安、こうしたことをですね、軽減をしていくためにも、これは必要なことであるというふうに考えております。今後ですね、国の方で地権者の方といろんな話をですね、進めてこられているということでありますけれども、双方がですね、売買契約に至るということになればですね、これは恒久的な訓練施設の設置に向けまして、大きな前進であるというふうに受け止めております。今後ともですね、地元市長と連携して、国に対しまして、この施設の早期整備について、要望を行っていきたいと、そのように考えています。現時点で国からこの山口県などの地元説明はまだされてないというか。そうですね、特に報道されている以上のことについては特に、はい、ございません。文献だけ細かいんですけど、県としては激しい騒音を伴う、訓練が認められないという、スタンスを取られたと思うんですけど、一応そのプロペラ機などの低騒音機ですね、こちらについては、国の方も岩国に説明しています。県としても否定するものではないという答弁をされてきたと思うんですけど、この低騒音機も含めてこの工場、後期的な訓練施設ができると、すべて目島で実施されると理解しているわけですね。そこはどういう整理ですかね。FCLP の国民的な訓練施設ができれば、基本的にはそちらでやられるというふうに理解していますけれども、はい、プロペラ機の方も含めて、ということですかね。プロペラ機の FCLP も実施されておりますから、
まあ、実際にできてみないとその実際の情報は分かりませんけれども、うん、まあ、同様に、まあ、そうなるんじゃないかと我々としては考えているということですね。うん、山本です。今週は中国電力の清水社長が指摘書を送ってたときに、まあ、報道陣に対して、はい、メダル氏の再延長の決定を6月をメドにというのを言いました、うん、まあ、この、まあ、3年間知事の要請を受けて工事が進まない中で、また再延長に行くということになりました。このあたりの受け止めを。そうですね、まあ、まだ正式には話を聞いておりませんので、特にそのことについてのコメントはないですけれども、中国電力の方でですね、会社としての考え方もまとめた上で、まあ、申請をするならされるというふうに思いますので、我々としてはそれは法律の手続きにのっとってですね、申請があればそれについて適正に審査をしていくと、まあ、そうしたことで、臨んでいきたいと思います。その、まあ、3年間海を目指せるという免許を出したのに工事が進んでいなくて、まあ、その一つの要素として知事の要請もあったんだろうと思うんですが、この3年間その進んでいないということはどういうふうに受け止めましたか。そうですね、今、まあ、この進めていない理由についてもまた申請があるんであればですね、またその中での、この期間中にできなかった理由についての説明もあるんだろうと思いますので、まあ、それについてはまあその説明を踏まえた上で考えていくということになるんだろうというふうに思います。次はいかがでしょうか。政治資金のことについてなんですけれども、知事の講演会よりですね、収支報告書の訂正というのが1月4日の段階で行われていて、その後、そうですね、まだというふうに聞いてますが、おそらく近々ではないかと思います。近々、はい、月内とかだと思いますね。月内だと思いますし、はい、前回からお話しされている通りの訂正の内容としては、そうですね、その収入、まあ、記載について漏れた部分についてそれを訂正するということではないかと思います。NHK ですけど、公共交通政策についてお伺いしたいんですが、うん、山口宇部空港と県庁所在地である山口市内を結ぶバスが去年11月に運行が廃止になりですね、この度その乗り合いタクシー、乗り継ぎタクシーが国土交通省に運行を終了するという届けでもされています。県庁所在地とその県内 の主要な空港を結ぶ、まあ、そういった公共交通機関がどんどんなくなっていくっていう、そういった現状についてどのようなお考えだったかというと、今後県として対策が。そうですね、まあ、山口別空港と、まあ、この山口市のですね、中心部を結ぶ、まあ、この交通機関について、まあ、バスと、また、直近でまた乗り合いタクシーの方がですね、廃止を決められたということ、まあ、このことは本当に残念だと、大変残念だというふうに思っております。まあ、利用自体はですね、この1便あたりに対して、まあ、1人に満たないということであったということでありますので、まあ、そういったボリュームという意味での影響はですね、まあ、限定的なのかなというふうにも思いますけれども、ただ、まあ、使われている方からするとですね、まあ、利便性が損なわれるということになってくるんだろうと思います。まあ、これに対しては、まあ、できるだけこの影響をですね、少なくできればというふうには思うんですけれども、まあ、直行便でないですけれども、まあ、新山口駅ではですね、こう乗り換えをしてくるということは、できるわけであります。で、まあ、そこについてもそういった情報をしっかりと提供していくことが必要ですし、また、今、新山口駅は、以前は宇部空港から来ると、新幹線側に、内側にバスがついて、で、山口市に来るときは、この、ちょっとまたいでですね、在来線の方から乗るってことでしたけれども、今、そのバスのターミナルができて、両方ともあそこの方について出るということになりますので、まあ、乗り換えということの利便性も増しているということもですね、ありますので、まあ、そういったことも含めですね、この情報提供等ですね、まずはしっかりやっていきたいというふうに思います。まあ、この問題は、なんて言いますか、普通、こういったそのものが廃止されるというのは利用がどんどん減ってきてですね、成り立たなくなってということが多いだと思うんですけど、まあ、今回は必ずしもそうじゃなくてですね、まあ、担い手バスのですね、タクシーの運転手
人手不足ということですね。これがまあ大きな要因だというふうに聞いております。まあこの人手不足の問題はですね、まあこういったところをはじめ県内のいろんな分野にですね、ありますので、まあこのような支障というのがこれから、また出てくることをできるだけですね抑えていかなければいけないと思います。まあ、そのためにはやっぱりこうマッチングもしっかりとやっていかなければいけませんし、そういった意味ではこの仕事センターですとか、まあ、そういったものもさらに機能を強化して充実をしていく、それからまたいろんな人材のですね活躍ということで言いますと、シニアとか女性とか、まあ、新しく制度ができて外国人もですね、これから労働力としてどのようにこの円滑に県内に結びつけていくかということも重要ですので、まあ、そうした対策もですねしっかりやっていかなければいけないというふうに思います。関連で、バスの利用者がですねその少ない、まあ、その要因として、まあ、一部の人から指摘されているのは空港 その駐車場が無料だから使わない人が多いのではないかというような指摘もあるんですが、例えば有料化を、一部で求めるような声もあるんですけど、これについてはどう思いますか。今のところ有料化については考えてないですね。まあいろんな検討はしていく必要はあるとは思いますけれども、まあ、この空港の駐車場が無料というのは一つ、空港を使う上ではですね、全体としてはその非常に評価のポイントにもなっているところもありますのでですね、そういったところでのですね、空港の使い勝手の良さといいますか、利用のしやすさというところは、まあ、大切なところじゃないかなというふうに、も思って、おります。まあそういったことと、あとはまあその空港自体のですね利用者もですね、まあこれどんどん増やしていかなければいけないということで、思っておりますけれども、まあこれは順調に増えてきて、いるわけですね。昨年の空港の利用者数が97万人ということで、まあ過去最高だったんですけれども、まあ今年はそれをさらに上回るですねペースで利用が増えてきております。ですので、まあ、県内県外ですね、こう空でこう結ばれるところ、ここの人の流れというのはどんどん大きくなってきておりますので、あとはその中でその来た人たち、あるいはそのこの人の交流をですねしていくところ、人の流れをですねこの支える、まあもっとこうその県内のですねいろんな交通の部分というのはきめ細かくいろいろとこう我々も配慮しながらですね組み立てていかなきゃいけないんだろうというふうに思いますので、まあ、そういったことも意識しながらやっていきたいと思います。